お、びっくりした。雨降ってきた。あ、それな、根がな、虫にやられて、ダメになった。やってみるか。うん。これやっぱり火が当たらんか。これ外してるか。いいよ。もうこんだけ成長したよ。外して。これ、棚作ってくれるここ。そうはそうけど。これさつまいもの葉っぱが大きすぎて食べられない。葉っぱが。ここの土やな。普通のさつまいも植えても葉っぱが大きいね。なぜかわからない。栄養分がありすぎん。でも栄養入れてないよ、ここ。全然入れてない。もともとの土に栄養が。そうな、合わないな。パサパサの砂みたいなところに上がるの。だからほっとくさつまいもがなるから。だから新しいやつはちっちゃい。新しいやつを食べんと無理よ。うん。